ねえ、リン、この学院で最初に会った日のこと覚えてる？顔から火が出そうになるくらい恥ずかしくて最低の流れよね。せっかくのいい出会いが変に上書きされたっていうか。でもあれがきっかけだった。あの日から私は気になって仕方なくなっていったんだもの。リン、あなたのことがほとんど初対面だったあなたがあんな風にかばってくれて、一体どういう人なんだろうってずっと考えるようになった。そしたらなんとなくあなたを目で追うことが多くなって、もっともっとあなたのことが知りたくなった。あのまっすぐな瞳は一体どこを見ているんだろうって。ながらもどこまでもまっすぐに前を向いている、そんなあなたと一緒だったから道を見出す勇気をつかむことができた。私もあなたのことが好きよ、リン。私もあの旧校舎の時以上に恥ずかしくてたまらないわ。でもこれできっと忘れないでいられる。どんなことがあってもこの夜の思い出が私を強くしてくれると思う。Thank you.
今の俺を形作る全ては兄から与えられたものだ。貴族としての作法も宮廷剣術も馬の世話の仕方も俺にとっては天上の相手に等しい。そんな兄と対等に戦うなど、旗から見ればこれほどバカバカしい話はないだろう。だが今の俺は知っている。どんな大貴族だろうと、所詮は一人の人間だということを。承服の息子として父からないがしろにされながらも貴族であろうとしたこと、それは亡くなった母への義理立てのようなものだった。だがお前やレイグニッツたちと共に7組で過ごして、貴族としての真の誇りを追求したいと思えるようになった。俺は必ずや兄を乗り越えてみせる。与えられた肩書きのためではなく、ユーシス・アルバレアとしての誇りを示すために。この学院で得た無二の友人、お前となら、それをなせると信じている。どこかの誰かの影響だろう。この内戦がどう転んでも、帝国における貴族の在り方は変わっていくだろう。だが俺たちの誇りは何があろうと変わるまい。上等だ。せいぜい遅れずについてくるがいい。
私はずっと家族を求めていた。いつの間にか戦場をさまよっていたあの頃から、そんな私を西風のみんなが拾ってずっと守ってくれていた。自分の帰る家がある、そんな温かさを教えてくれた。でも団長がいなくなって、西風のみんなに置いていかれて、私は自分の弱さを改めて思い知った。結局自分一人では何もできないんだってこと。団のみんなにはただ守られてばかりだった。でもさらに拾われて、この7組に来て、みんなが私を必要としてくれたから、ようやく気づくことができた。どちらか一方が守るんじゃなく、支え合って生きていく。団とは違う、こういう家族の形もあるんだって。7組のみんなとリーンと過ごしたおかげで、私は団のみんなに置いていかれた理由を聞きたい。でもそれ以上に、私が新しく手に入れた家族を自慢したい。ゼノやレオたち、間違いなく大切だった。もう一方の家族たちに、サンクス。でもリーンには別の意味で示してほしいかな。家族といってもいろいろな形があるし。アリサやラウラやエマ、サラがお姉さんで、ミリアムは妹、お兄さんはマキアスやユーシス、ガイウス、それとクロームかな。でもリーンだけは多分私にとってもっと深い何かだと思う。そのあまりうまく言葉にできないけれど、
リーン、改めてそなたに聞きたい。そなたは剣の道が好きか？大した意味はない。ただこの先の戦いで何かが変わってしまう前に言葉にしてもう一度聞きたいだけなのだ。私も同じだ。あの時から志は何一つ変わっていない。己の誇りの全てを預け、ただひたすらに高みを目指して打ち込めるもの、それが私にとって最も大切な剣の在り方だ。だがここに来て困ったことになってしまった。みんなと学院生活を過ごし、この内戦で共に戦う中で最も大切なものがもう一つできてしまったのだ。幼い頃より打ち込んできた剣にそれ以外の思いが込められてしまう。しかしそれは今まで以上に勇気と力を与えてくれている。こんなことは今まで一度もなかった。そなたに会うまでは。リーン、多分私はそなたが好きなのだ。友人として以上に思い人として。だからその重ねてそなたに聞きたい。私のことは好きか？すまぬ、どうにも不慣れで。思いが通じるというのがこんなに嬉しいなんて。恥ずかしくて顔から火が出そうだ。もちろんだ。そなたと私、七組を守る双剣となって行く道を切り開こう。
私は魔女として生まれて本当に良かったと思っています。そうでなくては使命に導かれて士官学院に来ることも、七組の皆さん、そしてリンさんに会うこともなかったと思いますから。私はずっと魔女としての使命のために生きてきました。幼い頃からずっとその本当の意味すら知らないまま、ただそれを果たすためだけに私の人生はあったと思います。ですがリンさんや七組の皆さんと共に苦難を乗り越える中で、私にとっての使命は少しずつ変わっていきました。魔女としてきちんと機動車の運命を見届けるだけではなく、共にありたい、あり続けたいと思えるようになったんです。最高のクラス7組の一員、エマ・ミルスティンとして。こちらの方です。私が委員長として頑張れたのは、私がそうあれたのは、きっと7組の皆さんが、いいえ、リンさんが私を受け入れてくれたから。
リュウさん。リュウさん、姉さんやパパ様も驚くかもしれませんね。私が選んだ道は魔女としては未熟極まりないでしょうから。
みんなと初めて会った時、多分僕はクラス一の未熟者だった。貴族というだけですぐに噛みつき吠えて思い出すと今でも顔が熱くなるよ。変わったか。姉さんが死んだあの日から僕は貴族を恨み続けていた。七組の実習や部活を通じてその考え方は間違いだと気づけた。でもそれはあくまでユーシスやみんなを通じて学んだこと。僕自身は何も成長していなかったのさ。この内戦で多くの人が傷ついて、よくしてくれた人までも命を落とした。貴族自体が悪いんじゃない、そう学んだ僕だが、それでも貴族への怒りは否定しきれなかった。何もできなかった。自分自身への怒りも。結局僕はあの頃と変わらず頑固で未熟な子供なんだと思う。でもな、リー、今の僕はそれでいいと思っている。僕は未熟だ。だったら今はとにかく学んでいけばいい。未熟さを補い合える7組の仲間たち、そしてリーン・シュバルツァーというかけがえのない親友と。父さんと無事に再会してこの内戦を乗り越えられたら、その先のことも考えないとな。きっと僕たちも今まで通りというわけには。ちょっとそこで笑うか。普通いきなり何を言い出すんだ君は。その通りだ。貴族連合もクロー先輩も何もかもを乗り越えて一緒に掴もう。その先を。